はい、ということで着きました所沢の今回ご用意したシークレット聖地ですね、はいはい、先ほど映画のワンシーンのショットを見せましたけども、はい、想像つきますか、ここが何の映画のロケ地か。エーサラス近い。マジでリング近い、あ、違う、系統はね、一緒。マジかよ。毛色は一緒です。なんとなく入ってみてそうだなと思ったんだけど、毛色は一緒です。貞子ともう一人日本代表する、何、ホラー女性がいますよね。かや子。そうですね、かや子といえば、かや子といえば、はい、ということでここはなんとですね、ジオンのロケ地でございます。ちなみにここの撮影シーンはジオン2ですね。マジかよ。ジオン2のラストシーンで坂井のり子が、はい、最後、受肉したかや子に殺されて終わるシーンのここ歩道橋でございます。14の撮影地でございます。はい、はい、でジオン2はこの、はい、この道を子供、受肉した子供さえかや子が、はい、坂井のり子を殺した後一人でテクテクと自分のジオンの家に帰って最後は終わるというシーンで、ここの道をまっすぐ行くとかつてはジオンの家が実際にありました。工事現場っぽくなってますが、今区画整備のため現在、はい、ジオンの、まさにジオンの家はロケ地になった場所が取り壊されております。でやだ、怖いな。当時のビデオ版、そしてジオン2で撮影された唯一の残ってるロケ地はここだけ。探した限りだとここが最後です。ここで子供来たら俺たち殺されちゃうじゃん。そうです。やばいよ。はい、このまま行ってください。で、ここで、はい、坂井のり子がかや子に突き落とされます。あ、そういう。ここで、そう、突き落とされて、で、坂井のり子扮する主人公の女性が、ここで倒れて、亡くなる。自分のマフラーをかや子に渡して、死ぬ。最後、ここで死にます。ここで倒れて死にます。なるほどね。はい、で、最後、かや子は、自分、その、坂井のり子を扮する主人公を恨めしい目で見て、最後、この道を足早に歩いて家に帰っていくっていうのが、ジオン2のラストです。今、ま、行ってみようぜ。そっちに行きましょう。もう本当に、ないです、今。今はもうほぼないです。やべえな。区画整備でもう存在はしていません。はい、めちゃくちゃ調べました。めちゃくちゃ調べましたないという結論にたどり着き、実際本当に取り壊されていたと。楽しいな。はい、ジオンの家はそもそもあれは、うん、あの空き家だったのハウススタジオに、うん、あの作り替えて、うん、実際レンタルすることができました。当時。そうなんだ。そうなんだ。それ使ったんだね、ここ。多分、ここの道だな。ここに、通路が、ここにあったんです、実は。で、今、マンションが建ってますけど、うん、この真下に、ありました。あ、家が？家が。ここにもっと、うっそうとした、小道があって、この先に、奥にあった。あ、そうなんだ。今はもう初代のジオンの家はありません。ここでこのマンションでまた新たな惨劇が。
で、ちなみに新作のジオン終わりの始まりで使われたジオンの家はまだ存在してるっぽいです。あ、そうなんですか。新作のやつはまだあるっぽいです。そっちは今神奈川県にあるっぽいですけど、住所の特定が難しく今回断念しました。はい、わかりました、はい、ということで初代ジオンの聖地ということでシークレットカードは所沢ジオンロケ地でございました。はい、はい、お疲れ様でした。はい、ということでお疲れ様でした。お疲れ様でした。はい、まあ一箇所ね、あの失敗しましたが、全5箇所聖地巡礼することができました。見事ミッション完了でございます。やったね。フッティーでどうでしたか。今日5箇所も巡りましたけども、まあ楽しかったよ。普通にいろんなところ歩いたから。そうですね、うん、いろいろ印象に残った場所とかありました。いや、まあ一番最後ですよ、アジオンね。一番びっくりした。一番びっくりしたし、もう映画のもう切り抜いたワンシーンがね、そのまま、そうもう出てきたような感じ、出てきましたからね。ちょっと半沢直樹ね、残念でしたけどね。そうだね、5分ぐらいのタッチでね、目の前でちょっとそれだけ残念だったかなって思います。ちょっとまたね、次回第2弾があったら、ね、半沢直樹って考えてます、ね、はい、リベンジしていきたいと思います。はい、ということで皆さんご視聴ありがとうございました。はい、高評価、グッドボタン、そしてチャンネル登録もよろしくお願いします。まあね、次回も、大型企画していきたいと思います。はい、挑戦していきたいと思いますので、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。こんなんでいいですか。いいと思います、ね、はい、それでは今ちょうど19時になりました。え、まだ19時なの。そうだよ。本当に本当明るくない。明るいっすね。そうですね。それでは夏に入りかけて、そうですね。じゃあもうまず飯食いに行きますか。片そう。そうね、片して、で近くの飯屋に行きましょう。パーフェクト。はい、行きましたね。はい。全30駅。